アーセナルの噂が途絶えたトニー、単純にアルテタが嫌っていた件。アーセナルとトニーの関係が沈黙している理由について、ティンニューサンドキックスは次のように語っている。アーセナルは彼にあって、彼を気に入らなかった。トニーが昨年8月に代理人と契約した時、彼らは何が望みだと彼に尋ねた。彼はプレーを再開し、イングランド代表に復帰し、ビッグクラブ、できればアーセナルに移籍したいと言った。彼は自分が9番としてフィットすると思っていたし、ゴールを量産し、システムに合うと思ったんだ。アーセナルは彼にあって、純粋に気に入らなかった。トニーの場合は、アルテタがチームの周りにいて欲しくなかったと想像できるような性格の証拠が山ほどある。ボロクソではロタ。まあそうだろうなと。知ってた。道理で噂が全くないんだ。ガチでダメなやつってことやな。とどめ味を感じるもんなトニーって。欲しかったけどな。アルテタ様が言うならそういうことや。今シーズンのチームの一体感を考えると、また大場みたいなタイプを抱え込むのはちょっと怖いよね。フランケは人柄良さそうだし、トミヤスと仲良くなりそう。